Pilots ready. Stand by. ATPF っていうですね、エアガンの集まりやってます代表の中原と申します。このようなそのエアガンの活動を続けていってですね、決して今エアガンを取り巻く環境というのは楽しくいくことばっかりじゃないと思うんですよ。フールスタイルトイ実行委員会っていう名称で活動してまいったんですけれども、今度はですね名称を変えまして、より組織的な動きをしていきたいというふうに考えています。実はですね、日本トイガン射撃振興会というそういうですね団体を組織することになりまして、これからまたこのフールスタイルトイですとか、あるいはそのポイントミックマッチの活動を継承していくような形になります。でその代表としてですね、ATPF中原さん。いや、でも怖いですよね、こういう時ね。私もね、振られると思ってないんですね。現場監督なんで私、現場放送を流すんですけど、こういうところで話すのが得意じゃないものですから、一応、私も今後とも、2人の力になれるように頑張りますので、よろしくお願いします。そこでリアクションが
トップ3の方をまずお呼びいたします。それで優勝のです上位入賞の盾をお渡しします。でその後ですね、皆さんまだ、スクワットナンバーのシールお持ちですかね。自分のナンバー分かります？今回は商品を全部くじ引きで、決めたいと思っておりますので、皆さん最後まで楽しみにお待ちください。では発表いたします。オープン部門、優勝清水拓也さん、おめでとうございます。今回32秒50でした。山さん、写真お願いします。いや、まだもうちょっと写真撮りますので、3人並んで写真撮りたいと思います。ちょっとお待ちください。はい。第2位準優勝ですね、成田和人さん、32秒69です。ありがとうございます。第3位、酒井達也さん、33秒42です。ありがとうございます。写真を撮りますので。じゃあ次ですね、リボルバーから